俺にカゴをください。魔物が出たわ。違うんです。魔物じゃなくてジューマなんです。ジューマだと。こいつはグレートウルフ。おい、運よく出て我はグレートウルフではない。なんだ。いや、はい、それはもう。だから我はグレートウルフなどではない。死罪や奴隷落ちだってあり得るからな。十分気をつけるように。異世界怖い。